こちら高さ160センチの壁にウォールアートが描かれています。それがですね、なんと全長150メートルにもわたって連なっているんです。今日完成したモニュメントがあるのはテーマパークネスタリゾート神戸。土砂を防ぐための壁をアーティストが巨大な作品に仕上げました。実はこのブロックは万博にゆかりが深く、ルクセンブルクパビリオンの基礎として使われたコンクリートブロックを壁として生まれ変わらせたものです。右から左、左から右へどんどん歩いていってもらうように、その視点をこう作って、そのネスタリゾートさんに来た人たちがその動線になればいいなと思って、今回は作りました。